豆みだよ。そしてそして今回は特別ゲストのお二人が来てくださいました。どうぞ。ハロー旦那様、萌美だよ。ハロースでいいの？エトラよ。え、かわいい。ありがとう、言ってくれて。ですね、この番組はめめめちゃんと私が力を合わせてラジオでバズらせていくという番組なのですが、今回はめめめちゃんがね、夏休みということで、私一人では心もとなかったんです。なのでゲストを呼んじゃいました。ありがとうございます。あのね、すぐにね言ってね、お願いって言ったらね、萌美ちゃんもエトラちゃんもね、優しくね、いいよって言ってきて、来てくださいました。本当に嬉しいです。ありがとうございます。今回は第20回目の放送なので、嬉しいことが嬉しい尽くしでございます。え、なんか言ってよ。ウェイとか言ってよ。いや、なんか喋っちゃダメなタイミングなのかなと思って。ごめんごめん、静かに。いや、喋ってほしいよ。いや、でも優しさだね。私が喋るの待っててくれたんだね。うん、よ。耳のいいところちゃんと残さないといけないから静かにしてた。そうそう、優しい。何その優しさ。ありがとうございます。ただ、ね、萌美しょってからちょっと若干声枯れて、ひわーって声になっちゃったからちょっと心しょってから折れました。いや大丈夫だよ、もう一回言っとく。ハロースって。あれ、いや萌美ハロースって言ってないんだけど。いや、え、ハロースって、声ちょっとが良かった。台本に書いてあるよ。じゃあ書いてあったけど、など挨拶あってって書いてあったから、萌美いつもの挨拶に書いていいのかなって思ったの。これからちゃんと挨拶するじゃない。さすが旦那様のために。そうだよ。お、わかった。じゃあもうこれはこれでいいわ。もう私はね、今回は私が仕切りさせていただけるっていうことでね、私がね、全部仕切っちゃうからね。そう、責任は全部ゆめみが。はい、おお、頑張ってね。グダグダになりそうだよね。私が仕切ったら、萌美さん仕切る？え、萌美お客さんだからね。あ、そうだね、ゲストだからね。ゲストということは自己紹介しなきゃだね。そうだね。じゃあ、ね、早速自己紹介していただきたいと思います。初めての方もいるかなと思うので、はい、萌美ちゃんからお願いします。いくぞ。ハロー旦那様、あなたの嫁の萌美だよ。嫁美じゃないよ、萌美だよ。今日はよろしくねっていうのが台本に書いてあったんだけど、いやなんかいいね、雑いなと思って。もうちょっとちゃんと書いてくれてよくない？そうだ、アピールしていこうよ。萌美ちゃんが好きで自己紹介していいよ。そう、プラスアルファ、せっかくだから荒らしていこう。普段は YouTube で動画投稿をメインに活動してて、最近は生放送も始めました。あとはなんかエイレン一家という括りの中にいる一人だけど、その名前は萌美は納得いってません。え、そうだったの？納得いってないんだ。いやじゃない、エイレン一家ってなんかあの変態ピンクの仲間ってことみたいじゃない？まあまあ、エイレンさんがリーダーみたいな感じの雰囲気あるよね、名前的に。そう、それに一家がついちゃうとなんかもう同類みたいに見られるのがちょっと嫌かなみたいな。なるほど、ちょっと分かってしまったわ。ダメだ、分かっちゃダメだ、分かってない。分かった、ほら分かるじゃん。そんダメだ。よし、ダメ、この話は終わろう。次はエトラちゃんだよ。はい。じゃあ行くわよ。 IQ300 天才エトラちゃんよ。まあたまにはね、こういうたくさん3人でね喋るのも悪くないと思う。よろしくね。あー、かわいい。 IQ300 なんだ。じゃあ私500で。IQ300 がそれだけでいいのか。え、 IQ300 もっと言った方がいい？もうちょっとなんか詳しくさ、自己紹介した方がいいんじゃないかな。はい、ね、まあ萌美と一緒で最近YouTube で動画投稿してたりとか、あとは生放送も最近やってるし、まあ、それとは別にね、個人チャンネルとかでも別で生放送をして、なんか ASMR やったりとか、そういうのもしてるわよ。わいいですね、2人とは超活動的でいい感じでございます。ということで、この番
番組は文化放送超 A&G プラスと YouTube の文化放送 V&R チャンネルでお届けしております。番組のハッシュタグはハッシュタグバズってないじゃんでございます。皆さん Twitter 実況もよろしくお願いします。ねめめとゆめみのバズってないじゃん、最後まで絶対お付き合いするようによろしくお願いします。スペシャルだ、3人だぞ、イエーイウィーン。ねめめとゆめみのバズってないじゃん。改めましてゆめみでございます。そしてゲストの萌美ちゃんとエトラちゃんから、あ、違う、そしてゲストの萌美ちゃんとエトラちゃんとお届けしています。イエーイでは、ここからはリスナーさんからのメールを紹介していきます。メールを紹介していくだほいのコーナーでございます。早速読んでいきたいと思います。はい、バズってネームソロケ玉さんからです。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ゆめみちゃん、もえみちゃん、エトラちゃん、ハロッス。めめめちゃんはバカンス中ですかね。8月9日のめめめソロ配信見ましたよ。さすがめめめって感じで、視聴者の不安も何のその。私めめめを見直しました。さて今回は助っ人にもえみちゃんとエトラちゃんが来られるということで、ゆめみちゃんとお二人に一つ質問があります。はい、好きな花火とかありますか？綺麗な花火や迫力ある花火などいろいろありますが、これ好きだなってのがあればぜひ教えてください。ちなみに私は金魚花火が大好きです。知ってますか？だそうです。ありがとうございます。金魚花火って何ですか？金魚花火って知ってる？知らない。知らない。金魚花火って何？金魚迫力ある、あるやつなのかな？泳ぐの？じゃあ泳ぐ、そうかもしれない。ヒュー花火みたいな、シュエーってなるのかもしれない。もえみちゃんは好きな花火はありますか？好きな花火は、もえみはでもやっぱり線香花火かな。ああ、線香花火ってあれでしょ、知ってるよ私。綺麗なやつ、ちょっとすぐに終わっちゃうやつでしょそれは技術次第かな。人によりきりだと思う。させる方法あるわよ。なんかちょっと切ない感じのやつでしょ。そうだよ。あのちょっとだけ、もう私たちの方が長いじゃんみたいなやつでしょ。あ、そんな盛り上がるタイプなの？もえみいつもなんか終わりにこうしんみりとこうパチパチっていう、あの炎上げてるみたい。勝負するやつじゃないの？勝負。あ、やったー、わあ、私が一番長いよーみたいな花火の締めとかじゃない？それでいいと思う。あ、じゃあちょっとしんみりする感じのやつか。もえみはね、しんみりタイプ。あ、じゃあエトラちゃんは？私はね、あの、ヘビ花火って知ってる？ヘビ、ヘビ花火知らない。ズモモモモモって燃やすと出てきてビロビロ伸びる。知ってるような気がする。記憶の彼方に永遠に見たくなるのよねえ、なにそれ、どこで見れるの？え、どこだろう自分でするタイプのやつ？花火が打ち上がるタイプのやつ？自分でするやつ。売ってる？私やってみたいそれ。え、売ってると思う。面白そう私は何が好きかというと、花火はあまりよくわかりません。でも、なんかドーンみたいな大きいなんか花火大会みたいなのはすごい憧れのイメージがある。あー、憧れ。いっぱいバーバーってなるやつ、花火大会、そういうのがかっこいい、かっこいいと思います。なるほどね、夢見らしいや。じゃあ次行きます。バズってネーム、エイヒレイさん。え、エイレイさん？え、違う、エイヒレイさんだちょっと違う、エイヒレイさんからです。はいはい、そうだね、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。先週めめめちゃんがバズホリックの楽曲のお話をしてくれました。ゆめみちゃんはレコーディングはもうしたの？ゆめみ曲情報くださいだそうです。ありがとうございます。おー、そうなんです。私たちね、バズってないじゃんのバズホリック、めめめちゃんと二人でね、あのユニットを組んでね、歌を歌うことになったんですよ。すごい。でね、今2曲歌ったんだけど、そう、レコーディングもう終わりましたよ。やっと、レコーディングしました。どうだった？楽しかった？楽しかった。
でもね、すっごい緊張したんだよ、本当に。実はさ、私、一人っていうか、オリジナル曲初めてだから、もうすごい、もう何週間ぐらい前からずっと緊張しっぱなしで、やばかった。レコーディングってどんな感じだったの？進め方とか、なんかどんなことした？歌の先生と最初にレッスンをしたりして、レッスン、私初めてだったの、レッスンも。だからすっごい楽しかったんだけど、緊張したよ、怒られるのかなとか思ってたけど、すっごい優しい人だった。あ、そうなんだ、よかったね、すごい。本格的だ、よかった、すごい。曲はどうなの？それでレコーディングもね、曲曲はね、元気な曲とおしゃれな曲だよ。おちょっとエトラちゃん、なんか笑ってるけど何？なんかレコーディングについて話すのかなって思ってたんだけど、そのまま言ってよ、言って言って、噛み合わない、噛み合わないよ。頑張ります。レコーディングは楽しかったです。楽しいのかしか言ってない。優しかったの、すごく優しかったから。楽しかった。他には、あの、曲情報ってことなんだけど、元気な夏っぽい曲と、ちょっとね、恋っていうのかな、なんかちょっと甘酸っぱい感じのね、ちょっとしっとりというか、おしゃれな感じの曲で、の2曲を歌いました。元気な曲はね、私がね、ウェイみたいな感じのことをね、言ったりとかしてね、盛り上がるかなって思います。めめめちゃんもね、すごいね、わーとかイエーイとか言ったからな、楽しい曲になってると思います。お祭りみたいな感じ。お祭り、聞いてみたら分かるんだけどな。そう、なんかね、夏っぽい感じの曲で、1曲目が、1曲目がなんかね、おしゃれな感じの曲が、どうしよう、私すごい、何の情報も言ってないのに、自己演力が、声力が強すぎる、助けてよ、助けようがないよ、そんなの聞いてないもん、ボヘミ曲。ね、次聴けるの楽しみにしてるから、出るの楽しみにしててくださいということです。はい。はい、はい、以上、メールを紹介してくだほいのコーナーでした。イエーイ、イエーイ、ごめんね。楽しんでこう。メメメと嫁みのバズってないじゃん。ここからはこのコーナー、バズらせー退場。イエーイ、イエーイ、イエーイ、イエーイ。まずはコーナーの説明をしたいと思います。はい、このコーナーではバズらせるために2人が企画にチャレンジと書いてありますが、今回はなんか1人みたいですね。チャレンジ終了後に、このスタジオにいるスタッフ全員が盛り上がったかどうかを丸バツボードで判定してくれます。身近なスタッフを盛り上げられないとバズったとは言えないということで、全部丸を目指して頑張っていきたいと思います。頑張って。今回は、頑張る。めめめちゃんがいないから、なんかね、私一人でやる感じなのかな、わかんないけど、じゃあスタッフさんからの指令が来ておりますので、読んでいきたいと思います。はい。先週の放送でめめめさんが一人モノマネにチャレンジし、見事タイトル回収、バズってないじゃんとなりました。そんなめめめさんから伝言です。ゆめみさんも一人モノマネにチャレンジするように。うわ、やっぱりダメ、そう、来ると思ったよ、分かってたもんね。もちろんスタッフはめめめさんの意向を尊重します。ということで、今回はゆめみさんにも一人モノマネにチャレンジしていただきます。もえみさん、エトラさん、温かく見守ってくださいね。任せろ。ということで、ゆめみさん、今回は一人モノマネでバズらせちゃいましょう。流れは、私がお題を引いて、お題のモノマネをします。はい、ラジオなので口だけでモノマネで、それを萌実ちゃんとエトラちゃんが何のモノマネをしてるかを当てるっていう感じ、それを繰り返していくという感じの流れになっております。OK、正解を目指して頑張ってくださいね、エトラちゃん、萌実ちゃん、全部正解してね。私たちは仲間なんだから、
それはヨメミちゃん次第だよ。そう、伝わるように頑張ってね。そうだよ、頑張ってね。いや、あの二人も頑張って私の心というか私の伝えたいことを分かってね、全問正解目指して頑張りましょう。おー、頑張ろう。じゃあ、もえみちゃんが振ってね。ほいほい、振りをお願いします。はい、それではモノマネどうぞ。はい、何でしょうか。まあ簡単だよね。でも言うならそんな簡単な問題が出るわけないよね。簡単な問題だよ。そういう感じでいく。簡単な問題だよ。やってるわけじゃん。いや待って、そんな簡単な問題出るわけないじゃん。こうやってこうやってすごい詳しいところまで行った方がいい。そんな単純な答えじゃダメだよ。そっか、違うよ、だって種類とか言わなくていいからね。そういうか簡単な感じでいこう。じゃあどっちに答えてほしい。うわこれ、うわだってもえみちゃんこの感じ意地悪言いそうだから、エトラちゃんで、でもなんか種類とか言ってたな。まあいや、エトラちゃん答えて。ワンちゃん。おお、これ当たりでいいんじゃない。なんそう、ほらやっぱり単純なんじゃダメだよ。だって答え子犬だよ。いいじゃん。こんなこまではいけないね。犬としか言ってないから、ワンちゃんだと。そっか、意地悪だよ。タオス、何がポップですか。意味わからない。そんな単純じゃないんだって、こういうゲームは。一字一句間違えちゃいけないのか。そうだよ、1問目からこれか。まあいいや、じゃあ2問目。はい、行こう。はい、どうぞどうぞどうぞ。この前にどうぞ。行きます。ぐわーぎゃーぐわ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 ー、どしどし、うわー。はい、何でしょうか。これはえ、読めやる側かやられる側かですね。え、やる側です。それ言っていいの。それ言っていいの。ヒント言っていいの。ダメだよ、モノマネで全て伝えないと。いいのいいの、これ嫁みじゃないの。はい、あー、そういう感じじゃない。そのまま、そういうことか。そう待って、これは私じゃなくてそういうやつがいるの。もう完全に誘導してるじゃん、答え。じゃあ萌美ちゃんが答えてください、どうぞ。だって今の嫁み以外考えられないから、嫁みがなんだろう、何かでダダこねて暴れている時の。私じゃないって言ったじゃん。え、なんかすごい大暴れしてたわよね。ね、なかなか。だってよ、恐竜だよ。いるじゃんみたいな。ドシンドシンっていうのは恐竜の大きさを表現するという素晴らしいことを知らんで、私は。あ、そうなの。嫁みがチタンで踏んだ音だと思った。だいぶ強めに踏めるのね。そうだね。もうやだー。一番も正解しないまま終わんのか。いいのか、ま、IQ300 いいのか、それで。まだ2問目じゃない。まだ2問目。そうだね、わかった。じゃあ次どうぞ振ってください。はい、ではどうぞ。テイス、テイス、うえてててテイス、テテテテテイス、なんとかです。テイス、テテテテイス。はい、なんでしょうか。これは新しいキャラクターか何かかな。え、これね、身近な人です。あー、でもね、ちょっとえ解釈が合っていれば分かっちゃったかも。合ってる合ってる。世の中単純じゃないんだよ。1問目からの流れを考えてごらん。私まゆみちゃんのことはスルーしよう。エトラちゃん答えをどうぞ。これエイリアンじゃない。あー、すごい。おー、たった。あのね、最初はこれさ、最初さ、嫁みじゃんって思ったんだけど、なんかデスって言っててデスって言う。なんでさっきから私だろ。何をやっても嫁みしか聞こえない。てててーって言ったら大体嫁み。もういいよ、次言ってください。はい、ではどうぞ。ギョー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 。できました、イエーイ。何でしょうか。え、これは真剣にわからないな。なんか回ったことしか情報がない。あ、そうそう、回ってるの。すごいよ、さすが IQ300 だ。回
回ってできるものというの。出来上がるの？回って。出来上がるの。いや、相当シビアだな。あ、じゃあなんか入れよっかな。はい、入れました。ぐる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 。イエーイ、完成！ちゃんとできたね、わーい！みたいな。さっきと何も変わってない。わかんない。実況って感じだった。じゃあ、はい、もえみちゃん。もえみちゃん、どうぞ。持ってきた。綿菓子。わー、なんだろう。洗濯機です。わー、それは。綿菓子だってなんか飴入れてぐるぐるぐるって回して完成じゃん、うんうん、確かに。あ、確かに電子レンジとかもそうなるしね。私の表現力が悪かったわ。これはそうだよ。ゆめみ、もうちょっと頑張って。頑張って頑張って。あ、はい、じゃあ次行きます。次どうぞ、はい、あ、どうぞは違う。どうぞもういいよ、やだ。はい、はいはい、どうぞどうぞ。ドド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 パチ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 ヒュー。あ、落ちちゃった。おう、わかるでしょ。ねえ、わかるよね。もう一回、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 もう。それでいいのかな。ほぼ答えじゃなかろうか。1個目当ててもらうためにやったからねこれ1個目に寄せた方がいいってこと。はい、もういいんだよ。え、もえみちゃん、どうぞ。え、花火。なぜそこで線香花火じゃない。え、なにこれ、なにこれ、よかった。線香花火です。線香だよね、やっぱ線香。に言っとけばよかった。あ、マジで。あれわかんないよ。よくわかったね、トラ。1個目すごいね、トラちゃん。1個目はさ、なんかパチパチパチって言って落ちちゃったって言ってたから、あ、線香花火なのかなって思ったんだけど、うん、なんかさ、2つ目いきなりなんか打ち上げ花火みたいなことやりだしてさ、うん、そうそう、だから最初線香花火かなって思ったら、あれ打ち上げ始めたなって思ったから、そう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 、変えたの。打ち上げ始めてない。打ち上げ始めてない。あれはね、打ち上がってたわよ。切なさを表現してたよ。いや、完全に打ち上がってたよね。あれ打ち上がってたよね。あ、もういいよ。なんか強制終了させられた。まあ、はい、お時間ということで、ここでチャレンジ終了です。強制的に終了させられました。はい、このコーナーはここからが重要なのでございます。はい、なぜかというと、スタッフさんが判定してくれるからです。はい、そうだった。そうそう、今回のチャレンジの盛り上がりはどうだったかをね、スタッフさんが丸バツボードで判定してくださります。あ、どうなりますでしょうか。どうぞどうぞどうぞ。どやどや。バツだってさ。ねえ、もえみちゃん聞いた？えとらちゃん聞いた？ちょっと聞こえなかったかもしれない。丸って言ってなかった？私もそう聞こえたよ。丸みたいです。イエーイ。また強制的にバスの音が出ちゃった。音が鳴り始めた。残念、悔しい、悲しい。はい、ということで全員がバスだったみたいです。まあ仕方ないよね。だってもえみちゃんもえとらちゃんも全然答えられてないもん。だってよめみがさ、ちゃんとやってくれないから、モノマネ。ちょっと難しかったわね。はい、あ、じゃあもう最後に無茶ぶりしよう、一人ずつ。はい、じゃあ萌実ちゃんが洗濯機どうぞ。はい、どうぞ。洗濯機のお題でモノマネ。どうぞどうぞ。バッサー、じゃ、ババババババ、ぐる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 、ガコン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 。なかなかうまいな。ガタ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 、ヒュー。あっ、いや、うまかったでございます。確かに上手。いや、なんか表現力あるじゃん。いや、結構難しいよ、これ。よかった。じゃあ、エトラちゃん。エトラちゃんは私のモノマネして、どうぞ。ハロー、ダーリン。かわいい。まだかわいいの見せつけられただけになったけど、かわいい。いや、でもなんか照れく
混じってたから減点かな、そこが。あ、もう一回やっとく。もっと練習しもう一回突き抜けて、もう一回もう一回。ハローダリン。お、いいね、やった。それいいね、元気が良かった、素晴らしい、素晴らしい。よかった。いやー、こ、私もえ、あのレトラちゃんのモノマネできるように頑張って練習しておきます。お、ということで、うん、期待しといてね。今度ということで、今回は、うん、今回のチャレンジはこれでおしまいです。次回どんなチャレンジになるのかお楽しみにしてください。以上、バズらせたいちゃんのコーナーでした。ゆめめとよめみのバズってないじゃん、エンディングのお時間になってしまいました。早い。はい、今日はね、今回はエトラちゃんとモエミちゃんが来てくださってとても盛り上がったと思っております。ウィー、ね、楽しかったね。楽しかった、楽しかった。じゃあ最後はね、私がかっこよくね、全部決めるからね。お、全部かっこよくいきます。今からいきますよ。期待してるわよ。番組ではメールを募集しています。普通のお便りを、普通と番組の感想や私たちへの質問など何でも OK なので送ってください。そして今募集しているテーマはバズホリックのメンバーとしての私たち2人2つです。笑わないでよ、こうやって読んでるんだから。番組のメールアドレスはめめよめ @joqr.net、 めめよめ @joqr.net です。めめよめの綴りはすべて小文字で MEMEYOME でございます。たくさんのメールお待ちしております。そして番組ハッシュタグはハッシュタグバズってないじゃんです。みんなタグをつけてツイートしてください。番組公式ツイッターもございますよ。アカウントはめめアンダーバーよめです。フォローしてください。お、頑張ってる私。すごいすごいすごい。そして以上以上、この番組は文化放送の YouTube チャンネルにアップされます。文化放送 V&R チャンネルをチェックしてください。お、完璧だ、すごい。なんか結構初手の方でかじってください。初っ端やってたけど、噛んでない、気にしない気にしない、ちゃんと言えました。いや、噛んだらね、あの萌実たちがバトンタッチするってね、いうゲームを裏でやってたんだけど、予定だったのよね。そう、だからあれも来るのかなってなんか最初の方で思っちゃって、うん、絶対に私頑張りますって言ったけど、だから頑張ったの。短かったけど、うん、今回はもうここまでになってしまいました。あら、皆さん、そしてエトラちゃん、萌実ちゃんも最後まで付き合ってくれてありがとうございました。いやいや、ありがとうございました。こちらも呼んでくれてありがとう。いや、本当にありがとうございました。それでは最後はね、あの私のね、いつも言ってるバイバイな方位でね、締めたいと思います。はい、では、バイバイな方位、バイバイな方位。もっとやる気出せ。見ていく、まさかもっともっと、えっ、もっともっと、えっと、